はい、こんにちは。この世で神が行われる技、悪魔の働きを滅ぼすためにこそ神の子が現れたのです。神にはこの世でなすべき大きな課題があります。この課題は救いの計画に含まれています。そこの今は贖いと摂理が含まれます。神がこの世で行われるなりわいはどのようなものでしょうか。神の技とは、ご自分の心と生活を聖なるものとすることです。人間は罪のうちに生まれた堕落した存在です。神のご計画とは、堕落した人間に手を差し伸べて、人間を作り変え、聖なるものとすることです。神の技とは、汚れた人々を聖なる兵士とすることです。これがキリストが世に来られた理由です。愛する父を堕落した私に手を差し伸べてください。私を作り変え、聖なるものとしてください。アーメン。